こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケットやっていきたいと思います。富札？緑の巻き場をガチャ。アンカルジア？なんだそれ。なるほど。L7 の、これをパートナー調教限定か。今はあんまりうまみがないよな。さて今回から新しいショーがスタートとなります。刀ハーウィン、このように見事な戦績で24戦18勝ですか。あげたんですが、じゃあ次の世代はどうなるのかというのは気になるとこです。この馬は、そこですね。株券となるとちょっと弱いですね。株券で、危険な配合だからな。そこでフレンドを頼みます。コインは十分あるんで、コインいくら使っても構わないんで、北斗ベガはいい配合なんですけど、北斗ベガ前やってんですよね。そこで、ウォッカ行きますかね。アーバンシーもいいんですけどね。アーバンシーも勝負根性がある。こっち行きますか。ウォッカ行きましょう。ウォッカって酒だよな。青。さあ、ここまでは、大して普通ですね。雪？あんまり大したことないのかな？おっと、しかし集団の先頭走っている。これ、赤で結構いいかも。でも S クラスなのかな？ウォッカなので、オスか酒です。そこで、オス馬です。素直に、型のウォッカと行くのも手ではあるんですが、ウォッカってなんでウォッカだったっけな。ギムレットだからか。型のギムレット、谷のギムレット。ギムレットの方がいいか。これで、名前は決定です。読み方ですね。こっちの方がいいです。ギニ。あれですね。アクセントをつける。ということで、中長距離ということで、2000以上かな、やっぱり。ウォッカも確かに、クラシックディスあたりが強かったからな。そうそう、短距離馬を育てたいとこなんですが、そうはいかないですよね。短距離馬とかダート馬とか、最近同じような傾向になっちゃってる感じはあります。うまい。さて、
デビューです。いや結構このまま晩成気味ってことなんですよね。まあしゃあないです。やっぱり得意な距離ってこれですよね。1.1倍。さすがに 1.0 倍とはならなかったか。大幅が向いてないとかかな、もしかすると。一応ダントツとはなってるんですが。さあ、ルメールが安定です。大外か、スタートだが、まあ京都だからそんなに言われるほど不利ではないんですけど、まあ、不利は不利ですよね。外は競馬のである以上、さあホームスタンドを通過していきます。後ろから3番手ですね。さあうまい具合にラチ沿いに持っていきました。ちょっとですね、今回はおそらく瞬発力重視だと思うんで、勝負根性は無視して瞬発力を、重視する調教に徹したいと思います。さあまくり上げていくかな。外に持ち出した。さあどこまで来るのか。まだ3、後ろから3番手だぞ。まだ伸びてこない。あ、来た、一気に来た。かしました。まあ当然ですね。ミチュアルはいいみたいですね。そうか。ダート1004。なんだこれ。トニールはゾサーちゃんの恐ろしい姿が。1.9 倍に一気に落ちるよな。やっぱりダートは向いてないのはわかる。さてどこにいるんだ。1番か。後ろから2番手ですね。さあ今打ちに包まれてますが、これで勝ったらすごいなと思うが、いい位置にはいるんですけどね。誰だ、アガークルーをかわしにかかる。これはすごいな。いやもう話にならないでしょう。これは強かった。苦手と思われるダートの短距離でも強かったです。
瞬発力は文句なしですね。さてと、じゃあ芝の短距離ならどうなるか。ここはグリグリンですが 1.6 倍ですか。さあもう600超えまし、切りました。どこにいるんだ11番は。後ろから結構前だ意外と。さあここから仕掛け始める。ゴールドベガスがいいスピードだがそれを追っていく。さあかわせるか。あ無理だ。短距離忙しい展開だと向いてないみたいです。じゃあマイルだったらどうか。ちょっと距離が伸びるとおいいじゃないの。 1.3 倍まで落ちますね。直線です。さあ外回り4コーナーを回って473メートルの直線であります。阪神か。前止まっているように見えるが来た。一気にかわしていきます。もう置き去りにしそう。圧勝ですねこれ。大差です。マイルならいけんじゃないかな。マイルでメンバー落ちたら G1 いけるんじゃないかなという強さでした。芝が20丸なら分かってるからな。こいつが世界競馬の主役になるかもしれないねって期待はされてるのかな。さあ調教パートナーの設定です。こうなるともう瞬発力で行くしかないです。イピロンペで行ってみましょう。あ、巻き場を使ってみるのもいいかもな。ニトロニクスは勝負根性か。サトミアーソンは長距離だな。この辺調教効果は高いんですが、アマゴワクチンは気象改善か。そんなにいいわけじゃない。
制度もあるんですよね。インドインハーフやかな。疲れを感じさせないってことは体調いいのかな。さあ、ここはですね、あえて太ってるんですか。そうか、体調太ってんだよな。極秘調教、まあまあかな。いい感じだね。はい、何です？まあこれでですね、様子を見ていきましょう。体質弱いのか。まあとりあえずですね、ここでですね、戦わせたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、いつも通りですが、チャンネル登録、高評価などお待ちしております。ブログ、ツイッターやっております。説明欄にアドレス記載しております。よろしければ見てください。また、最後の20秒で関連動画、動画プレイリスト流れます。お時間がありましたらそちらを見ていただければ嬉しく思います。はい、というわけで、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。